Welcome to Chance Gala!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  Behind the stage, Noriko Channel. Let's go! 皆さんこんにちは、のりこチャンネルへようこそ。今回のビハインドステージは特別ということで、タンツガラの、ビハインドステージやっていきたいと思います。イエーイ。私は今シーズンでこの劇場を去るということですが、このタンツガラに参加できてとても光栄です。このタンツガラはですね、十何年のダンスカンパニーをお祝いしてこのガラを行います。何人か昔の顔ぶれもこのダンスガラのためにビルフェルドに戻ってきてくれて、作品を発表してくれたり、作品をカンパニーに作ってくれたり、懐かしい仲間に会えてとても嬉しいです。タンツガラの舞台裏、ぜひ楽しんでください。それではタンツガラビハインドステージ行ってみましょう。レッツゴー。見てください、私のコスチュームめっちゃたくさんあります。ヴィンターライズと、あとジャニーさんのコレグラファーのトリオロミオ・ユリア、ありがたいことにイエーイ、ジャニーズもやります。ラリさんのピースたくさんです。舞台でダンツガラのリハーサルをしますと言っても、全てのピース1回ずつぐらいしか通せないので、集中してやっていきたいと思います。久しぶりのクリーンな舞台です。シンプルすぎて変な感じがします。シモネ・サンドローニさんの振り付け、ロメオン・ジュリエットの舞踏会のシーンからリハーサルスタートします。照明を作っている間に場当たりです。ロメオとジュリエットは2017年に初演が行われました。オリジナルキャストはトーマソ君と私のみです。このメンバーで踊るのはすごく不思議でした。長いこと踊っていなかったのに、振りを起こした時は怖いほど体が振りを覚えていました。マッスルメモリーって本当にすごいですね。次はラリさんの振り付け、ディシテレインミアのリハーサルです。こちらは現在公演中なので軽く通します。舞台セットがないとものすごく不思議に感じます。こちらはジャニーさんの振り付け、ジヒトヴァイゼ、トリオの作品です。昨シーズンに今シーズンの演目を発表する場で踊るために創作した作品です。照明に結構時間がかかって待ちぼうけです。リハーサル Day 2を迎えました。朝10時半からのクライベイビーのリハはきついです。ウォームアップを舞台上で行います。クライベイビーは演劇の公演ですが、最後に12分間の地獄のソロがあります。今回はそのソロを8分間踊ります。普段はタムという小さな劇場でこのソロを踊りますが、今回は大きな劇場、通用するのかものすごく不安です。ビデオも巨大で迫力満点です。体力が持ちますように。モロ、Einsamkeit、Dreck、Hässlichkeit、Mülleimer und unerschwingliche Dollar. Angstschreie von Kindern unter den Treppen. Schluchzende Jungs in der Armee. Alte Männer weinend in den Parks. Moloch. Moloch. Albtraum des Moloch. Moloch der Liebe. Moloch des Denkens. Moloch der harte Richter über die Menschen.エサラガからの講演で行うスピーチの練習をしていました。
とうとうタンツ柄です。1年間の感謝の気持ちを込めて踊ります。タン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 、今ウォームアップ終わって、もう衣装チェンジしました。これからタンツ柄始まります。頑張りたいと思います。もうウォームアップから馴染みのある顔がスタジオに並んでて、もうすごく嬉しかったです。こうしてみんなと再会できること本当に嬉しく思います。楽しみます。 We are waiting for the performance、yeah. 頑張ります。始まりました。トリオとヴィンターライゼ、そしてラリのピースを踊ります。気をつけて、本当に気をつけて。いかがでしょうか。から1日目終わりました。お疲れ様です。チュース。ヘイエイヘキシャイ。 I got a second day です。イエーイ。もう化粧してこんな顔です。すみません。いや、昨日はめちゃめちゃ楽しみました。5つ違う作品を踊って、まあ一番体力の使うクライベイビーではもう最後体力持たないんじゃないかっていう感じで足がガクガクだったんですけど、なんとか踊り終えました。今日の朝ね、ちょっと足が痛くて今日も踊り切れるかどうかすごく不安なんですけれども、頑張っていきたいと思います。昔の仲間だったりブランシュバイグの仲間たちが踊ってるのを見てて本当に幸せな気持ちになりました。ダンスって本当に素敵だなと思って、特別な柄でみんなの踊りっていうかアートをシェアできること本当に嬉しく思います。ではラスト公演楽しんでいきたいと思います。体が持ちますように頑張ります。イエイ。Let's go second day of Ghana. We are ready. I'm waiting for the goal. And today we start from Lali because Luca has another performance evening later. So we needed to first Falco part and then we finish with Romeo.
パンツ柄から一夜明けました。すごく楽しくて、まだこの思い出に浸っている状態なんですけども、今日も、モビディック
公演がありますので頭を切り替えていきたいと思います。タンツ柄、大成功に終わりまして本当に良かったです。懐かしい仲間と一緒に舞台立てたり新しい仲間に出会えたり、ダンスを通して、こうしてみんなとシェアできたこと本当に嬉しく思います。本当に皆さん素敵なダンサーさんたちで頑張らなきゃなって思います。この劇場で8年前コントラクトをいただいて、そこから始めてからずっとずっと突っ走ってきました。下根さんの作品を、昨日も踊らせてもらって、いろいろありましたけど、なんか思い出がふっと戻ってきたりとか、こうしてみんなと踊れるのも何回だろうっていう風に思ったら、すごく心がキュッて痛くなって、なんか涙が出てきそうになってしまって、本当にこの劇場に来れてプロフェッショナルダンサーとして働けて成長できて本当に嬉しかったです。ラッキーだったなって思います。これからも自分を信じて今まで通りに頑張っていきたいと思います。これからどんなダンサーに成長できるかとても楽しみです。タンツ柄裏側見ていただきましたがいかがだったでしょうか。いろんな作品の裏側楽しんでいただけたら嬉しいです。最後までご覧いただきましてありがとうございます。このチャンネルがいいなって思ってくださった方はいいねボタンと、チャンネル登録まだな方はぜひチャンネル登録お願いいたします。それでは次のビデオでお会いしましょう。バイバーイ。